はい、ファイナルファンタジー4ピクセルリマスター実況プレイのパート6やっていきましょう。今回は地底を探索していきまして、ゴルベーザが集めている闇のクリスタルを奪還するために、北西にある、バブ入りの塔を目指していきたいと思います。メリディアも大きくなって帰ってきてくれました。ちょいとコスパよく行きたいからな。一旦リリア弓にするかな。ジフージとグレートボーで。異族性通らなそう。あ、普通に通るわ。氷の方が入るんだろうけどね。あ、しまった。オートモードがゴールベースの時のままだった。もったいねえ。氷の爪ジャンプ攻撃でいいな。で、回復量がどんどん上がってきた。強っ。やってるね。突入します。よしよし。ないかな。こいつじゃないか。ジアフターとかだとね、あいついいの持ってるんですけどね。黒トゲゲってやつ。いいね、上位互換っすね。あ、ねじり鉢巻きと違って混乱耐性とかないんで、そこだけ注意ですけど。あ、
すがに厄介なので。赤い牙だ、懐かしい。広いねー。メデューサの矢でも攻撃力低いな。石化だから実質即死みたいな感じかな。アイスブランド、いいね。体は威力高いぞー。炎の矢、雷の爪で殴る。オッケー、機械特攻。氷の槍いいね。爪、これ力上がるんだよね。上がるね。うん、強い強い。純粋に攻撃力だけだったらこっちの方がいいんだろうけど、特攻で考えたら、メデューサの矢が溜まる。キラーボー、いいね。何が出るかわからない。オッケー、オーバーキル。ジャンプする必要ねえな。ひどい敵が多いんで、ここはやっぱ氷の爪にしておくのがいいな。強い。よしよし、楽ちん楽ちん。エディウエスの矢どんだけ落とすの。
ここまであんまり消耗してこなかったからな。エプスル出ていっか。よー、ジャンプ。あ、もうねあ、よっしゃ、間違ったー。こうで、こうで、こうで、いってら。はい、うん。6600。アイスアーマー、炎に強く霊気に弱い。上げる必要ね。あの時いいな。オッケー。アイスシールド。霊気に弱いってのよくわかんないんだよな。基本的にね、ほぼほぼ炎を使ってくるからいいんだけど、敵によっては気をつけないとね。シェルを超えた。シシルはもう魔法を覚えません。吸収された。戦うとき霊気系の方が危ないな。分散しようかな。
Hey. よしよしよし。出たメデューサ。ここでコテージ使いましょうか。コテージだな。さすがにもうテントじゃ足らん。Okay. Wait.氷に上からな。欲しいんじゃねえかな。いいね。ルビガンテ様、お気をつけて。案ずるな。忍術とやらを使うエブラーナの城はすでに落ちた。ルースは預けたぞ。いや、ちょっとね、さすがにね、若元ボイスを真似するのはちょっと抵抗があるからね。ベータ様ルビカ、ゴールベータ様ルビカンテもおらん。わしが最高責任者だ。変なおじいさん。そこにおるのは誰だ？しまった。貴様セシル、いつの間に。ルビカンテはいまい。お前に俺たちが倒せるかな。馬鹿にするでないわ。四天王には加われなかったとはいえ、ゴールベータ様のブレインと言われるこのルゲイエ。このバブエルの塔はわしのメンツにかけて守るわ。笑わせるな。このルゲイエの生み出した最愛の息子が貴様らの首をいただいてやるわ。オッケー。ここでは雷の爪を装備と。これ。いやでさ、めちゃめちゃダメージが入る。はいはい、アルナバを操縦。最初はやっぱ温存していきたいな。痛いなぁ。自爆
おい、なんだこのボタンはって、お前自分でつけたじゃねえのか。おのれ、よくもわしの本当の怖さを申し出。わけわからん。さあ、本性を表してくるぞ。さあ、ここからだな。あ、いったんですか。せえ、オッケー、はや、このバブルの塔は大地を貫き地上と地底を結んでおる。クリスタルはすでにルビカンテが地上へ移した。ドワーフはわしの作った巨大砲で全滅じゃ。ドワーフさんたちがやられちゃう。巨大砲とやろう、破壊戦と戻りましょう。おい、鍵がかかっているルゲイへの鍵、鍵をあげた。ゴー、ジネードワフのどもめ、そこまでだ。貴様らどうしてここへ。隠れ、ゴブリンごときが。やっと覚えた。投降してやる。これで誰にも巨大砲は止められんぞ。しまった、なんてことを。やん、何を。ここは私が引き受ける。みんなも早く脱出を。いや、爆発するぞ。やん、お初か。ごめん、妻に伝えてくれ。私の分も生きろと。開けるんだ、ヤン。ヤン、お願い、バカな真似はしないで。ヤン、楽しい旅であった。開けろ、ヤン。うおー、あー、ヤン。次々と仲間たちがやられていく。ここでヤンも戦線を離脱することになりました。パワーリストは使わせてもらおうか。テレポできねえんだよな、ここ。
腕なら効かない。さっきよりもなんか出てくる敵ちょっと多い。普通に痛いぞ。手塗って。おお、じゃ。うぜ。一気にしよう。よし。いいからな。レーダー打ちですね。なんか使いやすいんだか作りにくいんだかわかんないけどな。リティアがあんまり、HP 高くなるタイプのキャラクターじゃないんで。コスパはいいですよね。全体攻撃だとやっぱ敵の数が増えると威力も減るからさ。スーツなかなか楽しませてくれる。コルベンサ、鬼の犬間に命の選択か。遊びはこれまで。そろそろお別れを言おう。さらばだ。まずい。ナイスキャッチ。ギリギリセーフじゃったの。シド、ヤンはどうした？それが巨大砲を食い止めて。そうか、ヤン。この姉ちゃんはミストの生き残り、リディアだ。し、追ってきよった。売り切れんのか？こっちの方が性能は上のはずじゃがの。
やつらも赤い翼を改造したらしいの。追いつかれちゃう。ウンバレエンタープライズ。エンジンが持たん。カバリスシル。シド、どこへ？エンタープライズが地上に出たところで、この爆弾で穴を塞ぎ、食い止める。シド、あなたまで。フローザとセシルの子が見たかったが、ヤンが寂しがるといかん。お前たちはバロン城に向かい、わしの弟子たちに会え。シド、おじいちゃん。せめておじちゃんと呼べ。いいな、バロン城へ急げ。オルベーザー、飛空艇技師シド、一世一代の見せ場じゃ。けど、なんでみんな、どいつも死に急ぎやがって。バロンへ向かう。しゃ。では、バロンの。横の開けなくてよくなったんだな。スイッチで見なくなった。セシルさん、親方に頼まれていたんです。このフックを作ってエンタープライズに取り付けるようにと。なーに、あっという間ですよ。同時にやらないといけないの。これでホバー線を引き上げて移動できます。エンタープライズに乗ったままでホバー線に重なり、決定ボタンで合体分離ができます。これでババエルの塔のあるエブラーの洞窟にも行けます。大陸の浅瀬にホバー線を下ろし乗り越えていくのです。実はシドは元気すぎてお困りでしょ。殺したって死ぬような人じゃないですからね。それじゃあ僕たちは仕事が山積みなんで頑張ってください。さあ久しぶりのホバーですね。一緒に行きましょう。ここで分離降りる。あれ、2マス分離れなきゃダメなんだ。
からカウンターがない。では一旦ここでセーブと。エブラーナの洞窟。いろいろアイテム回収もしながらね、進めていきましょう。飛び道具の攻撃有効だね、ここね。槍が強い。なんで、これもキラー棒装備で。いいだな、こいつ。よっ。えい。消耗もしてないけど、一応寝とこう。休めるときに休む。高い。やらない。OK。武器屋。力の杖。まあ、力プラス10してもしょうがないからな。あ、ブーメランは欲しい。毒矢はいいかな。攻撃力はこっちの方が高いんですけど、飛び道具属性があるんで、ブーメラン結構強いんですよね。あ、黒のローブいいな。一応買っとこ。ボス戦でね、有効だろうからね。よっしゃー、では進みますか。あんまりないな。捨てる。俺黒のローブ装備させてなくない？
ヘイビー。闘技じゃねえよ。わかるんだよな。通路だらけだ。いいね。リーチハイポ、ハイポーション。おもろいダメージが入るようになってきたね。あと相変わらず祈りが強い。さすがにね、あの回復量は若干物足りなくなりつつあるんですけど、まだまだ普段使いにはいけるね。 MP 食わないからね。いいね。はい。こいつらはこう、ここまでブラッドランスだ。これもね、おいおい重要ですね。FF2 ではクッソ強かったけどね。今回はあんまり、こんなにね、魅力的な武器っていうわけでもないです。巨人族とプリン系に有効っていうのはね、いずれ、役に立つ時が来ると思います。なんか回避率高いんだな。属性固めるとね、でかいのもらった時に怖いからね。ではセーブ。
ていうか。一旦温存かな。会えたなルビカンテ、今日という日を待ってたぜ。ほう、どこかで会ったかだ。俺がエブラーナ王子エッジ様よ。エブラーナ、何のことかな。てめえの胸に聞いてみやがれ。うん、聞くか。なんだその哀れな術は。斧はこうして使うものだ。火炎流。火炎流の流って流れた弟子なんだ。ちっきしょう。確かに自信を持てるほどの強さだ。しかしこの私にも及ばん。腕を磨いてこい。いつでも相手になるぞ。打ち上がれ。大丈夫か？情けねえ。この俺が負けるなんざ。私たちもルビカンテの持つ クリスタルを追ってるの。手を出すな。奴は俺がこの手でぶっ倒す。相手は四天王だぜ、王子様。奴の強さを味わったろ。俺をただのアマちゃん王子と思うなよ。エブラーナ王族は代々忍者の奥義を受け継いでんだ。おめえらより一枚も二枚も上手だぜ。いい加減にして。もうこれ以上死んじゃうのは嫌よ。テラのおじいちゃんも、ヤンも、シドのおじいちゃんも、みんなみんな、おい、リディア。相手は四天王最強だ。勝ち目があるかどうかもわからない。だが僕たちは、奴らからクリステルを取り戻さなくてはならない。こんな綺麗な姉ちゃんに流れたんじゃしょうがねえ。ここは一発、手を組もうじゃねえか。まったくこんな体で、口の開らない王子様だ。見えるに耐えん。おい、ローザ。ケアルラくらいで十分だと。サンキュー姉ちゃん、あんたも可愛いぜ。おっしゃ、それじゃあ仲良く乗り込むとしようぜ。調子いいの。忍者エッジが仲間になった。これまでね、ヤンが使ってた爪をエッジが装備することができるのでね、エッジもいろんな属性で対応することができます。このパワーリストも譲ろうかな。装備してねえわ。ブーメランね。敵に応じてね、片手の武器を切り替えていけばいいと思うのでね。ケースバイケースやっていきましょう。よし。どうやって侵入するんだ。壁抜けの術だ。あれと。これさ、エッチできても他の人間できるとは思えないんだけど。なぜ抜けれた？おお。追い打ちでも何でもいいんだけど。中身何だったんだろう。一度もね、生まれさせてないからね。
フレクうざいな。おわっ、ここで呼んでくんな。じゃあ、これを妖精の爪に持ち替えて殴る。混乱してる。奥義の書。召喚獣呼び出すの、何が出るか扱ってみないとわからない。これね、いきなりバハムートなんか飛び出たらびっくりするな。いいんすな。癒しの杖だ。バーサ王が軍団。ブラッドシリーズ使ってみるか。いや、お二人弱い。殴り強いけど打たれ弱い。オーガキラー。さあ、高烈に下げてブーメラン装備の方がいいかもしれないな。あまりに打たれ弱すぎる。微妙に厄介な。リズムから来たの。おお、マジかよかった。
あ、やべ、タイタン栄翔してる。ヘイストだ。あ、でもね、あんまり FF4 ってバフ使わねえんだよな。よしよし、バーサクとかね、ブリンクとかその辺はまあまあ使うっすけど、オーガキラーがあるんで普通に殴っていいね。これまた妖精の爪で殴る。ペアルダ。バイオ。ブラトランス。強い。よし。はい、巨人はもう安心だな。厄介なパーティーだ。いけないっす。よーし。鍵縛り。とか、エッチな忍術のせず。こいつの忍術の並びか、なかった。あんま覚えてなかったね。では、コテージ貼りまーす。クリアするとこまでやっちゃおうか。つい。いた。82,000。いい金額だ。豚になるね。さて、ではでは。
お袋。よかった。お前も無事だったのね。お袋も。エッチ、お前もいらっしゃい。私たちと一緒に。どこへ？地獄にさ。危ない。お前らもか。そんなに死にたいのなら、まとめて地獄の砂にしてやろう。そんなね、敵強くないんでね、適当に時間潰してれば終わります。今のうちに、ここ氷の爪にしておこう。氷の槍。武器もアイスブランドにしておきましょう。そんで。王妃は両親を取り戻した。エッチかわしの話を聞け。我々も人ではない。生きていてはいけない存在なのだ。あなたに残すものがなくて。この意識のあるうちに我々はここを去らねばならん。あとを頼んだぞ、エッジ。嫌だ、言っちゃ嫌だ。何子供みたいなこと言ってんだ。さよなら、エッジ。待って、お袋。嫌だ。ルゲイエの奴め、勝手な真似をしよって。ルビカンテ、てめえだけは許さねえ。許さねえぞ。王と王妃を魔物にしたのはルゲイエの奴が勝手にしたこと。その比例を詫びよう。私は奴らと、他の奴らと違って正々堂々と戦いたいのだ。ごちゃごちゃ言ってんじゃねえ。私はお前ように勇気あるものは好きだ。しかしそういった感情に振り回される人間では完全な強さは手に入らん。永遠にな。その人間の怒りってもんを。見せてやるぜ。怒りがエッチの眠っていた力を引き起こした。エッチが吸い取る雷神を覚えた。こう、怒りというものは人間を強くするか。だが私の炎のマントは霊気すら受け付けぬぞ。マントはな、あれ変えとこう。こっちでいいか。よし、行きましょう。さあ回復してやろう。全力でかかってくるがいい。フェアっちゃフェアだけどな。それがお前のあだとなる。まず殴る。シェルっとこうかな。この開いてるときはシワ。ハインリューいた。あ、戻した。くそ。テンポ早いな。どうしてもそこ潰しに来るね。
テンポが早い。あら。できてね。何かしたいの？私の負けだ。だがいつの日か必ず蘇る。さらば。エッジが倒れっぱなしだ。そうか、その手があったか。弱い者でも力を合わせるという手が見事だ。ゴルベード様も手を焼かれたわけだ。お前たちは立派な戦士だった。さらばだ。よし、お袋、仇は撃ったぜ。若！じ、みんなも。わしらも戦いますじゃ。ルビカンテはいつこに。もう済んだぜ。おお、さすがは若。こいつらのおかげさ。そなたたちが。しかしゴルベーザってのは、クリスタルを集め、月へ向こう、行こうと企むルビカンテを操るものだ。あのお月さんか。なんでまた、月には世界を破滅させるほどのものがあると言うんだ。私たちそれを止めるの。ゴルベーザか。すべてはそいつの、許せねえ。若には城の再建が。エブラナだけじゃねえ。世界が危ねえんだ。俺もそのゴルベーザとかいうやつを、この手でぶちのめすぜ。くれぐれもお気をつけて。聞き分けがいいな。わかってるって。さあ、こっから先俺に任せな。わかりました。留守はお任せを。皆さん、若をお頼み申す。皆の衆、帰るぞ。どうか、若様、ご分を。あいよ。しゃ、ゴルベーザはぶっ倒しに行くか。クリステルを取り戻すの。分かってるって。さあ行こうぜ。オッケー。どうぞ来な。よっしゃー。落とし穴だ。どうやら地底の方まで落とされたらしいな。はいはい。とりあえずね、脱出を目指しましょうか。左手になんか強力な武器つける傾向ありますね。そういうのが強いなら。
いいね。これは敵の進化と飛空艇、こいつで脱出しようぜ。でも敵の飛空艇だよ。いいんだよ、俺たちが使った方がこいつにとってもな。じゃないかしら。心配いらねえって、俺は気に入ったぜ。よっしゃ、名付けてファルコンってのはどうだ。まったく、急ごう、脱出だ。ファルコン発進。ただこいつらね、この辺飛べないよな。未強化の機体ってことになるのか。はい、まあ、いいや。とりあえず一旦、まあ、結構ね、やっちゃったんで、今回ここまでにさせていただきます。さて、次回は、なんとか地上にね、戻る方法を探していく。違うな、クリエサルの奪還か。を進めていくために、一旦ね、ドワーフの王様に相談してみたいと思います。では、ファイナルファンタジー4ピクセルリマスター実況プレイパート6。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。次の動画でお待ちしております。それでは皆さん、また見てくれな。